そうなんですよ。ついてるできるメンバーでそうやったんで5人かなでやりました。うん、あリバイバルの方、 ありがとうございます。初めて公園に入りました、最高だったよ。 ありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます。ちょっと公園ね、はい、入ってくださった皆さんもちょっと当たらなくて、でもDMM 配信からとか見てくださったりありがとうございます。応援してくださって、ちょっと見えてない皆さんはアーカイブさんあるのでぜひ見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。モーテンのフォローもありがとうございました。あー、モーテンがそうなんです、今回昇格して初の GMS 公演だったんですけど、はい、みんなで、そうなんですよ、ダンスメドレーとか結構難しいのでみんなで教えて、はい、でもモータンも楽しめたって言ってたので、終わった後はなんかちょっとホッとして主演後ですね、ちょっと泣いちゃってたんですけど、でも楽しい公演になったと思います。ありがとうございます。皆さんも温かい応援嬉しいです。ついてるよかったですか。嬉しい、見たよ、ありがとうございます。うーん、あー、振り回してましたツインテール、あかゆさん明日も、あ、明日も見、はい、見ていただけると思います。今日の12時ですかね、12時から配信していただけると思います。DM 見ました、あ、ありがとうございます。 DMM さんからも、あ、そうなんです、メールを書かせてもらったんですけど、そうです、緊張しようかなと思ってドキンちゃんのアンパンマンチョコを持っていったらすごい喜んでくれてよかったですうーん、あ、そうなんですよ、公演の前にも披露させていただきました追加曲で、前にも16人バージョンでご披露させていただいてたんですけど、もう少しで冬ということで、はい、加える前には披露させていただきました。8人バージョンでは初でしたね。そうなんですよ、楽しかったです、そちらも。今日ダンスコーナー見応えありましたねって、おー、本当ですか、嬉しい、ありがとうございます。お姉さんよね、そうですかねうーん、明日も仕事です、あー、3連休じゃない皆さんもいらっしゃると思うんですけど、はい、無理しすぎず、はい、ゆっくり休憩をできるだけ取ってくださいね。の時、あー、思い出しましたね、でもなんかアンダーシーの時とか、はい、もうなんかそういうチームのこの公演出させていただく時とかのことを思い出したんですけど、でもなんかこうやっぱ緊張してこうなかなかこうワンの中に入っていく勇気とかすごい言ったので、こうなんかでもその時にすごくなんだろう、 MC でもたくさんこうなんか話してくださったりとか助けてもらった時とかすごく印象的で良かったなと思ったので、そんな感じにできたらいいなと思って今日はやったんですけどはい、少しお支えになってたらいいなって思います。ごめん、かっこよかった、いい本ですか、嬉しい、あの曲好きと、おー、嬉しい、いいですよね、なんか結構振りが難しくてサビの振りも毎回違ったりとか細かい振りが多いので結構みんなで苦戦してたんですけど2サビが特に難しいんですけど、はい、でもかっこよく踊るとなんかすごい楽しいので、はい、楽しめました。確かにそうですね、 S は結構やっぱカップリング曲もかっこいい感じが多いですね、パーティングショットとかそうですね、
天気、あー大変大変に、モーターアバターさんも、嬉しいありがとうございます。いやモーターは本当に癒されますね、癒しですんでもなんかそうですね、なんかちょっとやっぱ今日はなんか公演のこともあったと思います。ちょっと今日は楽屋でもなんか緊張してる感じだったんですけど、でも結構そうですね、話しかけてきてくれたり積極的だったりもするので嬉しいです。ゼロポジキュース一応おめでとう、あーゼロポジさんの方もありがとうございます。昨日放送だったんですけど、ちょっとそうなんていう優勝はできなかったんですけど、はい、でもすごく本当に楽しかったですし、ゼキュースでは一番取れたので、はい、良かったです必死でした。ほにょみやしだよ、本当ですか、嬉しい。月もそうですね、もう先輩の立場ですねはい、定点と臨場感があるね、あー定点からもありがとうございます。なかなかやっぱ定点はそのリアルタイムの時しか見ていただけれないので難しいと思うんですけど、嬉しいです、定点からもありがとうございます。ここに帰っていい、ありがとうございます。そうなんです、昇格初公演でしたね、ハンドボールが行けてましたかねでも何走り幅跳びも結構でもちょっとやばかったイメージがあるんですけど、あアイメイク、そうですね、いつもと一緒なんですけど、確かにキラキラが取れちゃってますね、今日もいっぱい汗かきましたがあるんですかね、でもちょっとやっぱね戻ってなかったりすると落ちちゃうので、体力も公園にもやっぱね体力めっちゃ必要なので体力落ちないように頑張ります。あの頃の録音毎日聞いてます、うわー嬉しい、ありがとうございます、嬉しい、やったーいやーあの頃の録音もね、ライブとかでやらせてもらいたいですね、見ていただきたいです。キラキラ踊るように願ってますね、ありがとうございます。そう今日はこのジャンプセンターさせていただけて嬉しかったです。メイクはそう結構そう自分です、今日も自分ですね、そうツインテールすいません、ちょっとボサボサになっちゃったそう公演やると本当にもうバサバサで、めっちゃ結構巻いてもらったんですけど上目から、それももう取れちゃってました。公演終わったらそうですねそのままですねはい、ちょっと薄めになっておりますキュ計算されながら、あーでもそうですねそうですね、なんか持久走でもサバイバル持久走はなんかそう休憩の時間もあったので、なんかちょっと考えました冬はそうですね、なかなか最近はちょっと調子が悪いです。いやお風呂今からなんですよ、汗をかいてしまっていますはい、オレンジメイクめっちゃ可愛い、嬉しい、ありがとうございます。なんか秋なのでオレンジ茶色みたいな、茶色のも混ざった色なんですけど結構オレンジに見えちゃいますねカラオケに、あー本当にそうですね、なかなかちょっと曲数が少ないんですけど、
嬉しい。全部さんも結構見てくださって嬉しいです。ありがとうございます。ツインテールの横にあった瞬間テンション爆上げでした。本当ですか、嬉しい。でもなんかめっちゃ鼻声ですか、すいません。嫌だな。間に合ったよって、ありがとうございます。嬉しい、お忙しい中ありがとうございます。そう、ツインテールは結構久しぶりに、そうですね、公演では久しぶりにさせていただいたので、よかったです。そうですね、公演、そうですね、当たっていただきたいですね。インターバルで横にならないところにストイックさを感じましたよ。本当ですかね、なんか分かんないです、なんか容量が悪いところなのかもしれないですけど、なんですかね、なんか休んじゃうとなんか逆に疲れちゃうかなと思って、はい、座らなかったんですけど、どうなんだろう、座った方が良かったのかもしれないです。はい、そうですね、観覧車ようこその放送を、そうです、明日放送です。青海さんとゆうゆうとチームエースメンバーで出演させていただいております。20時半からです。ぜひそちらもよろしくお願いします。 CBC ラジオさんで、ラジコさんでも聞いていただけます。毎日似合ってる、やったー。お水の購入したかのちゃんでした。お水も嬉しい。そうですね、メンバーを選べないのがちょっと申し訳ないんですけど、嬉しいですよ。シャワーだけ済ませる日、でもそうですね、湯船に浸かれない時もありますね。はい、あんま戻ってない時とか、ちょっと時間がちょっと急げなんかない時とか、疲れちゃった時とか、シャワーの日もあります。綺麗なのに、本当ですか、ちょっと落ちかけてるのであれかなと思ったんですけど、よかったです。出てこい、確か可愛かったよ。嬉しい。覚える前にはもうないんですよね、カラオケ機能さん入ってないんですよ。はい、そうなんです。結構カップリング曲とか公演によって入ってない公演の曲とかありますね。先生が一番可愛い、本当ですかね。嬉しい。なんか結構 S 公演かっこいい系の曲が多いので似合うかなと思ったんですけど、よかったです、ありがとうございます。弾けてました、嬉しい。確かにそうなんで、髪の毛長いので巻くとすごいボリュームアップして、はい、視聴が強くなっちゃうですよ。はい、じゃあ可愛かった、嬉しい、嬉しいです。手羽たこ、そうです、手羽たこで明日ラジオ放送があります。嬉しい、こういうほや、本当ですか、ちょっとみんな映ってないんですけど、お仲間さんといつも配信させていただいております。ラジコさん聞きますね、ありがとうございます、嬉しい。青海さん、でもたまにひなびよって私読んでます。はい、多分明日のラジオでもひなびよって読んでる時があると思います、多分。はい、なったなと、ありがとうございます。こんばんは、170日、早いですね。パーティングショットも書きたい、嬉しい。
披露させていただきたいですね。私もパーティーショットも好きです。チョコピオ初めてできましたねあ、ありがとうございます。470日やったー。あと30日で500日だ。すごい。あとじゃあ1ヶ月ぐらいですかね。おー、ありがとうございます。あー、ほんとだ。うつみにね、そうね、名古屋駅最終列車のドラマに出させていただいたメンバーでも、そうです、今日は出演させていただきました。パフォーマンスめっちゃ好きで、めっちゃ嬉しい。ありがとうございます。嬉しいです。なんかそんな結構激しいので結構あのカメラで抜いていただくときとかも、フレームなんていうか、こうなんかカメラから出ちゃうんですけどよくはい、嬉しいです、そう言っていただけてありがとうございます。ではそろそろオートタイムさせていただきたいと思います。1694人の方もありがとうございます。嬉しいです。ではイヤホンをさせていただきたいと思います。今日はですね、ちょっと S 公演の曲で歌わせていただきたいと思います。おー、嬉しい。はじめましての方もありがとうございます。くにゃんです、よろしくお願いしますはい、公演曲を歌わせていただきたいと思います。今からはオンタイムです、はい、今日は、はい、こちらを歌わせていただきたいと思います。素敵な座右感は入ってないんですよね。そうなんですよ、なかなか。はい、めっちゃ光りますね、やっぱり。ないかな。では音量を上げさせていただきたいと思うんですけど、カチカチって音がうるさいかもしれないので、よかったら音量下げてください。では上げさせていただきます。あー、今日はマックスでしたでは行きたいと思います。聞いてください、どうぞ。行くぞー。言葉で叫んでも街のノイズに消されて、はっきりとは聞こえないし、それじゃ思いは伝わらない。恥ずかしいならやめとけ、その程度の情熱でしょう。ねえ、愛しているなら思い切りジャンプして、他の誰より一番高く飛んでみせて、その存在気づかせてよ。ねえ、愛しているなら全力でジャンプして、もっとクレイジー私にちょうだい、呆れるくらい You love me。
か行動を起こさなきゃ何も始まらないでしょ。夢が夢で終わるだけ積極的にアピールしよう。人混みの中埋もれる愛しさなんて無視されちゃうよ。さあもしも本気なら今すぐにジャンプしてこの私への愛の深さを強いバネに青い空まで手を伸ばして。さあもしも本気なら命がけジャンプしてもっと大胆にアピールしてよ。驚くくらいだゴナちゃんゴナちゃん私のためにゴナちゃんゴナちゃん力の限り大地蹴り宙に浮かんで心に秘めた思いそれの一歩飛んでみて今ねえ愛し思い切りジャンプして他の誰より一番高く飛んでみせてその存在気づかせてよ。ねえ愛しているなら全力でジャンプしてもっとクレイジー私にちょうだい呆れるくらい You love me。 ありがとうございます。はい、このジャンプでした。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日はこのジャンプのセンターをさせていただきたので出していただきました。ちょっと声があまりすかさかさですいませんでした。ありがとうございます。2週間の活力、おー嬉しい、嬉しいです。このジャンプよくやんの印象が強い曲です。本当ですか？なんでやろう嬉しい、ありがとうございます。フラマセンターが嬉しい、愛しくて可愛い服も大好きです、嬉しいです、ありがとうございます。明日から仕事頑張ります、嬉しいな、私も頑張ります。皆さんのはい、思いとそういう言葉で頑張れます。あ、確かにララさんねイメージがありますねあ、そうですね、その観覧車へようこそでは初のゴンドラマスターをさせていただけておりますので、でもなんかそうすぐテンション高くて楽しかったのでぜひ聴いていただきたいです。20時半からラジコさんでも聴いていただきます。あの CBC ラジオさんの観覧車へようこそです。ぜひよかったら聴いてみてください、よろしくお願いします。はい、では今日はでもあれですねでは行きたいと思います。まあ嬉しい、ありがとうございます、たくさん嬉しい、ありがとうございます。では行きたいと思います。よこにゃーん、よこにゃーん、ビーン、わーからの今日はチームエースからの明日はではタコでーす。
さん、今週もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。嬉しい。2300何人の方も、うおー、ありがとうございます。楽しかったです。はい、ということで配信はここまでにさせていただきたいと思います。今日の配信もありがとうございました。楽しかったです。ということで皆さん、3連休最終日ですね。明日でも仕事の方もいらっしゃると思うので大変だと思いますが、新型がねすごい流行ってるので、ぜひ皆さん外出られるときは特に十分に気をつけてください。私も気をつけます。皆さん本当にありがとうございました。ゆっくり休んでくださいね。楽しかったです。